はい、皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。夏もね、もう盆過ぎになってしまいましたけれども、記念して先に言っとく先に言っときましょうか。そしたらそれを記念してですね、なんと、うん、今日は特別に、うん、ハイブリッドイントロドーン。もう誰も特別とか思ってない。今日じゃあ、あれですか、俺ですか、スペシャルでお願いします。ハイクオリティ、むずいやつだ、うん、ね、1曲目はね、簡単と思う。あ、本当、もうじゃあ早速いってもらおうかね。じゃあ、伊藤ちゃんお願いします。第1問。ほら、どっちも聞いたことある。曲つながりが見事すぎて分かんねえよ。同じ1曲じゃないよね、これ2曲あるとよね、うん、フェードして変わってるよ途中で。もう一回いってみる。もう一回いってみるか。いや、あ、はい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 、お、来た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 、若者代表、ロビンソングフォー USA。 あー、すごい、チェッカーズの、そうそう、チェッカーズ。わからん。スピッツからのチェッカーズ。いや、USA がわからんかった。This is the phone. そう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 。最後の。いや、これファインプレーじゃないですかね。うん、2曲目はね、うん、ちょっと起きて破りの3曲。3曲の、そう、フェードしながら3曲変わるけん。はい。でもね、長めにちょっとしたけん、これわからんかもと思って。じゃあ行ってみましょう、第2問。ちょっともう2曲目と3曲目のインパクトが強くて1曲目忘れた。あれでしょ、少年つながりっていうことになりますよね。なんとか少年時代のなんとかでしょ。もう一回聞いてみる。ちょっともう一回聞いていい、うん、1曲目はもう糸ちゃん世代ね。いや、まあまあまあ、聞けばわかるかもしれない。そのズンドロドンドンの短すぎたイントロだけで、少年なんとか少年、少年時代でしょ、真ん中、うん、で最後時代遅れなんですよ、川島英語の。ああ、じゃあ頭がわからない、私。エキセントリック、なんでエキセントリック。エキセントリック少年っていうか、誰か分かった。浜田翔吾。ああ、だ、浜翔は聞いてねえんだ俺。ダメ。あるじゃん、浜翔で少年で終わるやつ。狼少年。え、誰も分かってない。浜翔分かんない。じゃあもうブブ。答えは路地裏の少年。ああ、いや、今イントロじゃ分からんし。だから全部つなげたら路地裏の少年時代遅れ。そうそうそう。3曲、起きて破りの3曲。いやいや、難しい、相変わらず。視聴者の方、分かりましたでしょうかね、リスナーの方、なんとかね、分かったなの、分からんだの、まあ、言っていただけるのは S さんだけでしょうけども、よろしくお願いします。エキセントリック中川、発車します。出発。進行。木曜のお昼、いかがお過ごしでしょうか。愉快なアキンの仲間と一緒に、西畑のクローバーより中市レディオシンジケートに乗せて30分間、ララポートのでかいガンダムに干潮、しようかと思ったんですけど、手が届きませんでした。届かんあなたに、あ、まあね、したいと思ったあなたにお送りいたします。適当や。じゃあご挨拶お願いします。こんにちは。こんにちは。ララポートね、ララポート丸さんが行ったって前の日に娘がミニを見たいっていう件連れて行ってやってね。でちょっと買い物服も見たいっていう件、ライトオンと GU と見よったら、お、このズボンいいじゃねえと思って、またズボン4本買ってしまった。同じやつを、ね、色違 い, 色違い今度はだけね、4色、違う、GU で3色、
ライトンで一色、うん、で、ミオさんでーす。いやー、皆さんこんにちは。お久しぶり。お久しぶり。お帰りなさい。久しぶりですよね。ちょっと諸事情で休んでおりましたけど、いやいや、まあ、あの皆さん元気でしたか、うん、そこは元気なんだけど、はい、うん、糸ちゃんが元気かがね、ちょっと心配でしたね。あ、そうですね、うん、私はまあ変わらず元気なんですけど、これが8月18日のオンエアということで、随分月日が経ってしまいましたけども、うん、今日は私あの担当でラブスポですけども、この8月18日生まれの有名人、お野球選手がやたら多かったです。今日は当たり、8月18日、今高校野球やってますけど、 PL 学園のスーパースター清原和博、おら、清原さん、8月18日、吉川晃司、吉川晃司野球選手じゃない、同じような感じだ、うん、巨人で活躍した左の韓国の助っ人でイ・スンヨプ、はいはい、覚えてる、懐かしい、イ・スンヨプも実は8月18日、キテピー大好きの鈴木誠也、8月18日なんですよ。野球選手は8月18日なの？政治関係でちょっとこの間あの水道橋博士がちょこちょこ出てましたけど、うんうんうん、もう8月18日。へー、懐かしいので言うと、堀江忍。ああ死んじゃった。うん、8月18日。俺ファンやったやん。なんかいろいろいますね。うん、なんかあのスマップの中居くんも18日です、ね。もうなんかやっぱね、 この日には素晴らしい方々が生まれてるんだなと。ね、久しぶりの伊藤ちゃんです。よろしくお願いします。イエス。クローバーの店内にですね、とついに、ドールのコーナーがこうバーンと作りまして、あの撮影するため の, あの小さなこうドールハウスのようなブースとか、ちょっとあのこうバックにこう綺麗な布とかを下げまして、なんかこうピンクの可愛い感じの撮影ができるような感じと、あと私が持っているドールの展示も兼ねて、あのそういうコーナーを作りました。もしあのよかったらあの見に来てください。あつみんでーす。ララポートに行ったんですよ、うん、さっき話したで、うんうん、言ってましたね。いや、で、あのミョウさんからの情報で、うんうん、あの駐車場が結構面倒だよっつって、うん、面倒って簡単になったんだけど、おじいちゃんには分からないだろうな。チケットを取らないっていうところね。そうでね、それ聞いとったけ結構調べて行ったんですよ、うん、あれ便利だね。もうそのままこうなんか認識してもらうやつ、そうそう、出るときにね、うん、自分の車のナンバー打ち込むんだよ機械に。そしたら自分の車が映るんよ。ほう、ここだよ。同じナンバーの車がいくつか出て、それをクリックして自分の車って認識させたら、ナンバープレートの番号、ナンバープレート、ほう、車の前からの写真がただあの入るときに写真撮られてるの。あ、いや、俺は駐車してるときに乗ったって。違うのかな、入るとき、うん、でその車のね、ナンバープレートあるじゃん、うん、でそれをクリックして認識させといて、うん、今度あの店内で使ったレシートあるじゃん、うんうん、で QR コードがついてるから全部こうやってそこで晒していくんだよ、うんうんうん、そしたら、3000円以上使ってれば何時間取られて無料になって、無料で出ちゃうとかって、でそこでも生産が終わってて、で車に乗ってあと出ていくだけ、うん、じゃあもうあのなんていうの、渋滞っていうかもうスーッと、うんうん、し中も余裕やったでしょ、余裕やったです、うん、駐車場あそこは絶対いっぱいにならんもん、うん、あの台数あれだけあるやん、うん、どこでも俺北駐車場に行ったよ、あ色々と思いました、何回も行きましたもん、あ、そうなんや、私まだ行ってない、まだ行ってない。いや面白いよあそこ本当、あのめっちゃ広くてね、広いですもんね、あとりあえず疲れる、足が痛くなる、お姉ちゃんはダメだった。いやでもあそこ椅子が多いでしょ、そうそう、至る所に椅子があって座れる、真ん中にねスペースであのみんなが座れる、あのおばちゃんが寝とったけんね。すごかったですよ、うん、いやララポート恐るべし、ね、一回行ってみてください。はい、名乗らんかい。あ、そっか、丸さんでーす。でもそんなもんかな、はい、うん、はい、今日はこの4人でお送りいたします。キトピ休み。エキセントリック中川。言っちゃった。言わんでいいけど。条件反射やね、うん、でももう4分ぐらい押しとるよ。もうそんな押してんの。いやいや、伊藤ちゃんがさ、うん、タイトルコールはないの。ダントリで P からのダメ出しがすごいな。、うん、ご紹介ください。喜んで。奇跡的コンコン。そうな
なんですよ。先ほどちょっとフライングで話しましたけど、あの糸ちゃんがですねちょっとお休みになって、その理由がですねなんと、なんとですねちょっとコロナに感染しちゃった、はい、っていうのがあったんですよ、うん、ありましたね。で実際にさコロナってどうなの、いや分かんないよほら、うん、風邪だとかも言う人もおるし、うん、大したことないっていう人もいるし、いますよね、ひどいっていう人もいるし、うん、だからまあ個人差があるからね、うん、やっぱ最初はもうご本人がかかったの？いえいえ、最初は娘さんかかったの。まあよくある話ですけど、学生さんとかで学校でやっぱ若者多いじゃないですか。やっぱりね、うつるもんね。でそれで具合が悪くなって発熱して検査したら陽性でってことで、じゃあそれはもうちょっと隔離して家族で面倒見ないかんねって言って、でもこれ不思議なことに、2階の一番奥の部屋が娘の部屋で、もう実際コロナになったら、その1階に降りてきて風呂に入る、ご飯食べるなんてもうできないんですよ、もう本人きついから。だからもう水も飲めないみたいな、でずっと寝てるから、まあ、1日に1回か2回トイレに降りてくるぐらい、その瞬間だけ1分2分で、あとちょっとドアノブ消毒したりして、ほぼ隔離でしょ。すごいね。なのにちゃんと消毒までしてた。しましたしました。一瞬で家族全員家庭内感染したんですよ。だからあれやろね、多分発症する前に移ってるんやろね、病状が出る前とか、あそういうのはあるね、うん、だから年齢によってそのね、こう年配の方はきついとか、若者は無症状とか言うけど、うちに関してはもうそんなのはなかったですね。別に子供たちもきつそうだったし。きついっていうのはどんなきつさなのかな。まあ、分かりやすく言うと、私はなんかインフルエンザに例えるのが、こう発熱がドーンと、私35度9分ぐらいの平熱で、それが一気に9度台にドーンと上がるとやっぱきついじゃないですか。で倦怠感と関節痛と喉の痛みと、まあ、全部ですよね。喉って言ったらほら、あの唾飲み込んだ時とかにぐきって痛くなるとかって、そんな感じで、なんかそれも家族によって様々で、私はなかったけど、まあ、ちょっと咳が出るとか、なってる最中はもうこううなされて、ああもうコロナはただの風邪とか言ってごめんなさい、そんなことありません、神様って謝るぐらいきつかったんですよ。それが土日2日間きつくて、でもなんか終わってみると、何でもどんな病気でも、まあね、喉元すぎれば暑さはするじゃないけど、終わってみればなんか2日間ぐらいだったから大したことなかったのかな。その間買い物も行けないんでしょ。ああそうですそうです、だ中川氏はあの行政の方に頼むと、あのうちは5人感染しましたって言ったら、じゃあ5人分の支援物資をお届けしますって言って、玄関先に持ってきてくれるんですよ、家族5人分って知っとったと。知ってました。でそれってどんなのが入ってるんやろね、普通にやっぱりご飯、やっぱりこうインスタント系のこうレトルトのカレーとか、パスタの麺とか、ご飯も5キロの米が2袋、多分1人2キロ計算で5人家族だから10キロということだと思うんですけど、まあ、そういったもの、ね、こ米米はもう本当の普通の米。それ炊く気力なかろう。あのね、多分ね、こう10日間の隔離があるから、あそう、ね、最初の2、3日はきついけど、回復したらもうやることないじゃないですか。あその時に、まあ、助かりました。その全員が陽性になった場合やろ、うんうん、そうじゃない場合っていうのはあれないと、あの物資は例えばほら他は濃厚接触者でさ発症してなくて、そういう場合はあれ、買い物に行けるとか、ね、買い物行っていいとよね、あれ濃厚接触でも。そうそうそう、買い物は行っていいって言うから、うん、行けるってことはやっぱりもらえないのかな。まあ、そこは電話でのこう信頼関係だという、うちはまあ口頭で5人かかりましたって言って、特になんかその感染証明みたいなのはなく、5人かかりましたっていう電話連絡、電話連絡、それ市役所のどこだ、何かになる、何だったかな、なんかそういうなんか支援物資やってる健康課とかってうん、まあまあでも代表で言っちゃうね、代表で言ったら、まあ、市役所の番号にかけて、うん、コロナでって言えばいいんですか、うんうん、そうですね、あとはご近所の方とか、それこそ妙さんもちょっと気遣ってちょっと思ってます、そういうので皆さんから助けていただいて、心配でしょうがなかったね。妙さん持ってたのビールとかさ、日本酒とかさ、焼酎持ってたんじゃないかと思って、いや焼酎、正解。そう、もううなりながらこういただいたら焼酎が入ってて、正直飲む元気ねえよと思ったけど、やっぱり元気になったら飲みますよね。ありがたいですよね。当たっとった。
これボケたつもりがボケるんだ。いやでもね面白かったのはその病院に行って検査受けるじゃないですか、うん、で家族5人でもう今もうご存知のように感染者数がすごいので、うん、病院もてんやわんやで、うんうん、実際は家族5人中3人が陽性だったんですよ、うんうん、で2人は陰性だったんですよ、うんうんうん、で陰性だけどかかもう先生がもういやこれ家族みんなかかっててもかかってるようなもんだから陽性で出しとくよって言って陽性にしてもらって、とかなんかねよくみなし陽性とかいう、ね、そうそうみなし陽性って形でもう書類の、じゃあ今そうやって人がすごい感染者が多いからもうそんな感じ。そうですね、うん、なんかとか検査がまず受けられないっていう話も聞くもんね。なんか陰性家族みんなかかったのに一人あの自分も同じ熱が出てるのに、うん、2回も検査したけど陰性で、うん、それでちょっと保険が出なかったっていう友達とかいましたけど、うんうんうん、やっぱ窓口の対応によって、うんうん、うちはまあ近所の病院に行ったけど、まあ、対応が良くて、うんまあ、ちょっと臨機応変ところ、うん、そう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 、うん、まああれはね一つ言えるのは丸さんやったら死ぬよね。死ぬね。まあ還暦すぎるとちょっと注意しないといけないかなとは思いますけどね。よく死者数出てるじゃん。あれやっぱり60以上でしょ。だけど丸さんはかからんようにせんといかんですね。その一般的にはその、ね、こう型が変異していって今こう弱毒化していってるってよく言うじゃないですか、うん、最初の頃に比べればっていうのはなんとなく肌感覚としては、まあ、かかってきつかったけど、まあ、なんとか、まあ、安静にしてれば、まあ、頑張れるかな。こういう、ね、ウイルスの歴史って大体そうなっていくよね。弱毒化して逆に広がりやすくなってっていうね、うん、それで収まっていくみたいなね。まあ、そのウイルスの方も人の体で生きときたいからですね。強かったら死んじゃうからね、生きとけんからね、ウイルス自体は。甘く見ちゃいけないけど、ただの風邪じゃないよなって感じはしました。あ、まあ、インフルエンザでもやっぱきついじゃないですか。インフルエンザとどっちがきつい、まあ、あえて一緒にしときます。まあこれもまたね、個人差とか ね、 そうですね、あとその型によってとかね、あるっちゃうね、うん。で結局会社結構休んだんでしょ。1週間ぐらい、まあ、10日間がやっぱりこう一応期間なので、その後に会社のまあ一応こう面談みたいな形で本当に大丈夫かっていうのを許可を得て11日目に出社しました。うん、やっぱその辺も慎重だね。そうですね、まだまだ気をつけなきゃいけないです。いや、まあ、よう勉強、よう分かった。あのテレビとかで見るだけじゃね、なかなか分からないんで、どうかなと見ただけで理解できなかったんで、聞けてよかったです。はい、何でも聞いてください。展開、エキセントリック中川。よかった、つらんかった、うん、よう我慢した。エキスペでございます。はい、お久しぶりでございます。今日は、はい、スポーツで人生をより豊かに、よキーワードに毎月さまざまな情報を切り取り発信していきます。さあ、キトゥピーはいないけども寂しい。いない時のまた野球ネタ。そうそうそう、キトゥピーいないけど頑張っていきたいと思います。せーの、ラブスポーということでございまして、今日はですね、うんうん、野球の話をするんですけど、まあ、時期的に今野球がやっぱこう高校野球も、ね、盛り上がってますし、うん、よかったね、あの九国大勝ってさ、九国大、明徳義塾にも僅差で、もうやられると思ってたよね。いや、今年ねいい試合多いんですよ。さっきもあの見てましたけど、あの八戸学院光星と青森のね、愛工大名電とやって、愛工大名電がこう接戦で勝って盛り上がって、いい試合本当に多いなと思うんですけど、明徳の、ね、ピッチャーが、ね、あの眉毛が細くて、ね、ヤンキー丸出しだったよね。あ、吉村優瀬夫君って言ってね、そうそう、あのちょっとハーフの子なんですけどね。あれいいピッチャーですよね。トルネードのね、うん、そうそう、高校野球の話し出したらそれだけで終わってしまうんでね。あの今日はですね、野球多分ちょっとね、キツピーいないんでね、不安で不安でしょうがないんですけど、なんとかミオサがついていきます。うん、ポカーンと聞いてやるよ。あの、なんとも言えない話をしますんで、聞いててください。はいはい、あの野球ってこうやってると、なんか不思議だなと思うことって、ルールが結構複雑であるんですけど、この間ですね、ついこの間8月10日今週かに、日本ハムファイターズと西武ライオンズの試合があったんですよ。まあ、普通のペナントレースですね。なんか見たような気がする。で、日ハムが攻撃をしてて、これここからみんなイメージしてください、ね、話が伝わりにくくなる。日ハムが攻撃してて、ランナー1、2塁、うん、でバッターが立ってます、うん、
でワンアウトランナー一二塁なので、はいはい、まあどう展開していくか。一塁ランナーは清宮幸太郎、あ、はいはい、清宮、そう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 ですよ、うん、で一二塁でバッターはセカンドゴロ打ったんですね。ただ守ってる西武としてはどうするかって言ったら内野ゴロゲッツーって言って、うんね、まあ、セカンドがショートに投げてショートがファーストに投げてダブルプレーで終わりって終わらせようと思ってセカンドが取ったんですね。でショートに投げてショート源田は取って華麗にステップを踏んで、ジャンピングスロー、うん、で決まるじゃないですか、うん、それを清宮は一塁からダダダダダッと走って二塁に向かってザーッと滑った。だから滑った清宮の顔面にショートの源田のジャンピングスローの膝が入ったんですよ。で清宮としてはザーッと二塁滑ってあいたーってなって、源田は源田でゲッツー取ろうと思ったら膝に清宮の頭が当たるからあたたたたって投げれなかったんですよ。そこで一旦プレーが中断して、うんうん、で審判団が集まって、うん、ボナファイドルールって聞いたことあります？聞いたことないです。ないですよね、こういう、うん、ボナファイドっていうルールがあって、これはまあ危険なプレーをしたときに、まあ、それはダメだよと、もう危険だからアウトにするよってルールがあるんです。でもこれって判断難しくない、うん、だって清宮が滑り込んできたんやろ。だって清宮だってセーフになりたいからセカンドにザーッと滑るわけ、うん、映像何回見ても別に違和感もない、うん、別にそのなんか別にその源田のショートを邪魔しようっていうことはなくて、うん、で源田は源田で清宮が滑ってきてるからボール取ってベースにでジャンピングスロー、で結果 むしろ危険回避のためのジャンプですよね。回避できずに顔面に膝が当たったんですけど、うん、で結果審判団はこれは清宮が、守ってる源田に対してのボナファイドだっていう判断になって清宮はアウトになります。でこれアウトだけじゃなくてボナファイドルールで清宮がショートの源田の守備を邪魔しなければ、うん、源田は普通に一塁に投げてゲッツー成立してったけど、それを邪魔したからあのなんていうのか、その両方であの源田ができることをさせなかったからバッターもアウトになるんですよ。そうアウトになった一件にもうチェンジなんですよ。これってよくあのホームベースでこうキャッチャー三塁ベース回ってホームにクロスプレーでキャッチャーがブロックしてコリジョンルールっていうのがあるんですけど、それと一緒でなんかすごくアナログな判断じゃないですか。危ないと思ったらダメだし、今な、まあ、危なくないかなっていう判断ってすごく難しいなと思って、いつも思っちゃうけどさ、あの野球の審判、うんうん、なんで AI にせんとかになって、いやそれなんか丸さんたまに言いますよね、うん、難しいやろ。だってほらアメリカだったらさ、あの大谷の試合とか見てたら球が入ったとこもストライクとかアウトとかって全部、うん、残るじゃん。そうですね、ああいうんでいいんじゃないのかなって思っちゃうけどね、まあ、映像を止めて確認したり AI が判断すれば分かることっていうのはたくさんあると思うし、うん、まあ、実際今ね、でも今言ったのは、はい、無理だね、 AI じゃちょっと分かんないですね、分かんないよね、うん、いや何、守備優先的な感じになるってこと、うーん、まあ、危険そこの判断もその走ってるラインとかによって変わってくるんだけど、うん、難しい話だね。なんかこう見て野球を全く知らない人は何のこっちゃって感じにも思うし、でもう一個不思議だなと思うのは、あの話はガラッと変わるけど、うん、野球って振り逃げってあるじゃないですか。はいはい、あるね、うん、振り逃げは理解できますね。いやあれ分からん、俺未だに分からんちゃけど、3球三振した時に走っちゃったり、まあ、要はピッチャーが投げたものに対してバッターは3回ストライクになるとバッターアウトになるんだけども、その3ストライク目が三振してキャッチャーが正規の補給をできなかったと、なんかポロッと落としちゃったとか、まあ、落として後ろにコロコロ落としちゃった、そういう時に走っていくやつですね、ランナーが詰まっていなければ振り逃げって成立するんですよ。一塁に走ってて、ね、一塁にランナーがいた場合でノーアウトとかワンアウトだと、まあ、またこれ話すとちょっとややこしくなるので、まあ、あのできないんですけど、ツーアウトの場合はランナーが詰まっててもできるんですね。で、これって昔北九州市民球場でホークスの試合があった時にキャッチャーがピッチャー五十嵐ってホークスで投げて、うん、高谷が、相手チームの楽天だったかな、三振したんですよ。三振でそれをホームベースの角に当たってピョンって後ろに飛んでちゃった。でもう記録上は三振してるから3ストライクってなったけど、ボールが後ろにピョンっていってどこ行ったと思います？コロコロコロじゃなくてバックネットの
ネットの上の看板の上の隙間に挟まった取れないで、一応野球のルールでは外野のフェンスとかもそうだけど、網と網の間にボールが挟まって取れなかったらそこでボールデッドって言って一旦プレーを止めて、まあ、テイク1とかテイク2とか決めるんですけど、それはボールが取れない、もうプレーが続行できない時に限るっていうルールなんですよ。その北九州市民球場の時はバックネットの網の上の看板の上にぴょこって乗ったんです。うわ、難しい。だから高谷としてはキャッチャーとしては後ろにボールがいったって探すけど、地面見るじゃないですか、うんうん、ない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 ってピッチャーの上からしか、いや上上上上に上って言ってキャッチャーどこどこどこって言って、うん、言ってたら振り逃げだから振り逃げしたバッターは一塁に走ってるじゃないですか、うんうん、でその間にも探しきれなくて一塁が二塁に走って、うん、二塁が三塁に走ったんですよ、うんうん、バッターですよ、うん、で三塁に到達した時にやっと高谷が、うん、あここにあったって言って取って審判がタイムタイムタイム一回協議しますって言ってで工藤監督はおかしいおかしいって、こんなフェンスに挟まってるからランナー三塁まで行くのおかしいだろ、一塁でストップだろうって言って吸ったもんだ。あったけど、さっき言った挟まって取れなかった状況ではないのでプレー続行とみなしてバッターランナーは一塁から二塁、二塁から三塁を認めるって言って三塁で試合が始まったんです。面白いね。そんなあったよね。そうそう、振り逃げって本当ね、もう奥が深くて。でもあれだよね、あのルールもさ、やっぱりそういうイレギュラーなんか結構出てくるから、どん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 こう増えていくんよね、結局は。そうそうそう、だからなんか、ね、今までなかったようなこととか明確に、それはね、ルールはね、分かってないっていうのもあるんですよ、逆に。意外とこう、振り逃げってこうかなって思うけど、イメージで言うと、さっき言った三振しました、ボールが後ろにコロコロ転がったから、これは完全な捕球になってないので一塁ランナーに走ってバッターはまだ生きてますよっていうのが振り逃げの定義なんで、それが昔2007年の時の神奈川県大会の決勝で東海大相模と横浜高校で面白いシーンがあって、もうツーアウトでランナーがもう三振してしまったんですよ。三振してしまってランナーはその時ね一塁と二塁にいたのかな、一塁と二塁にいてもあとこれが終わればチェンジっていう時にバッターが巨人のエースの菅野っていうでしょ、はいはい、あの菅野がバッターだったんです。わーすげえ。で菅野がスリーストライク目をフッて振ろうと思ったらボールが外に逃げたんでハーフスイングしたの、うん、バッて、うん、でハーフスイングしたらボールがスライダーでこう地面にワンバウンドしてキャッチャーがきれいに取って、うん、パチッて取って、うん、ストライクになってきれいに捕球してるんですよ。捕球してて別に後逸もしてないしコロコロもしてないから見た感じとしてはピッチャー投げたワンバウンドしてキャッチャーが上手に取った、バッターはハーフスイングでスイング取られてスリーストライクってなって横浜高校全員引き上げてよっしゃ三振ってなってピッチャーもキャッチャーもみんな動いてたら監督とベンチ側から菅野走れ菅野走れって言って、菅野も分かってなくて、なん僕走るんですかって走って一塁行って走れてだからって二塁行って三塁行ってでホーム行ってっていうシーンがあったんですよ。へー、それどういうこと？だそれは厳密なルールで言うと地面に一回ワンバウンドしてキャッチャーがミットにパチッと取ってるから、うん、こう正規の捕球じゃないんですよ。うん、だからボールは取ってるけど取ってないってみなされるんですよ、ワンバウンドしてるから。でこれ振り逃げ成立するんですよ。で守ってるみんな帰ってってベンチに誰もいない状態で菅野が一塁二塁三塁でホームインで3点入ってますよ。あ、本当、横浜高校の監督めっちゃ怒ってます。これYouTube で振り逃げ菅野って検索したら出てきますよ。っていう風になんか振り逃げって、それどうしたらよかったんですか。じゃあその振り、そう取ったキャッチャーは捕球した後に菅野の肩をポンと叩くか、もしくは一塁に投げて一塁ベースを踏むか、そこで初めて捕球が成立、三振が成立するんです。ね、地面に1回当たってるだけで。ルールを知ってるかとかそういう状況判断すげえ難しいね。それを冷静にしたその監督がすごいんだね。そのもう審判団も4人集まって何回も話し合って、うん、審判もよく分かってなかった。でもプロスポーツよくあるよね、そのルールの解釈っていうか、プレーしてる人たちもどっちやろうみたいなのがね、うん、どんなスポーツでも結構ある気がする。見てる人がもっと分かりやすいルールにした方がいいのになっていつも思う。キャッチャーが取って三振の時にバッターにタッチする姿をよく見るもんね。そうそうそう、うん、あれは大体ワンバウンドして、うんうん、いや未だにねオフサイドは分かりませんけどね。オフサイドはねサッカーのオフサイドはね。
うん、まあ、いや、いい話聞けたな。ちょっとマニアックすぎてあれでしたけど、いや、面白かったですよ、うんうん、では次週またお会いしましょう。何個の放送で遅い、ちょっと早かったかな。じゃあねー。